口の次は横須賀中央に停まります。途中の県立大学にご利用のお客様は、右側3番線停車中の普通列車をご利用ください。出口は右側です。いたしました特急品川駅です。次は横須賀中央です。横須賀中央の次は白入に停まります。出口は左側